はい、コナンです。妖怪ウォッチプニプニやっていきたいと思います。始まりました、聖夜のおはじきバトル。今回のイベント、もう気づいた人もいるかと思いますが、大きな落とし穴があります。まあ ワイポイント絡みなんですけど、特に無課金で攻略しようと思っている方、これをミスったら課金地獄です。ちょっとね、そのあたりの話はステージ攻略進めながらね、まあ後ほどゆっくりと話していきたいなと思います。まずちょっとイベントの概要チェックしておきましょう。極吹雪姫極妖怪 SSS ランク、これが今回の目玉だよね。これをゲットすれば、まあイベント終了と言ってもいいでしょう。極妖怪なんで必殺技 G、 あの超強力な出ます。そして極吹雪姫はむっちゃ強いので、特殊能力持ちの妖怪きなこまサンタ吹雪ちゃんを使ってチャレンジすれば OK ということだそうです。特殊能力持ち妖怪、これ要注意だね。6倍アップ。そしてキラコマサンタはガシャから、フブキちゃんはポイント交換。ここがねポイントです。イベント期間はいつものように12月の15日まで。まあ12月の前半だよね。そして袋ジジイを倒すと、たまに極吹雪姫が出現するっていう、まあいつものあれですよ。ここはまあ特に問題ないでしょう。そしてポイント交換で必殺 G の秘伝書、まあポイントとしてはね、これですよ、吹雪ちゃん。これがね攻略の鍵となってくると思います。まあ前回のイベントで言えばタントみたいなポジションかな。そして Y ポイントは購入もできる。なのでまあ課金前提の人はね、まあじゃんじゃん好きなようにまあガシャも回して進んでいけばいいと思いますけども、まあやっぱりなるべく無課金でやっていきたいよね。そして袋 G とのおはじきバトルでの特殊能力、まあここはねそんなに問題じゃないと思います。やっぱりポイントは極吹雪姫とのおはじきバトル、これがねなかなか勝ちにくいんでポイントとなってきます。大体わかりました。そして追加された妖怪、極吹雪姫キラコマサンタ、まあキラコマサンタも欲しいって言えば欲しいけどね、まあガシャ限定でかなり厳しいんで、まあ現状このワイポイントガシャからちょっと厳しそうだよね。そして吹雪ちゃんが SS ランク、ポイント交換で SS ランクがゲットできる、これは見逃せませんね。しかも見た目が可愛いっていうね、普通の吹雪姫より可愛いじゃないか、メガネキャラでね。そして他にも追加されています、袋ジジイ、これが Y ポイントと交換でゲットできる、これはぜひともゲットしたい。そしてなんだこれ、なんかいろいろ追加されてるよね。まあそのあたりの妖怪もねゲットして使っていきたいなと思います。そしてクリスマスガシャですよ。 Y ポイント前回のイベント必死で貯めましたよ。今日もさっきまでやってて3045ポイントまで貯めました。10連するには足らないっていうね、ちょっとこれしかないんで、今回今の状態ではクリスマスガシャ回しません。まあどうなんだろうね、まあ、他の配信者とか結構回してると思うんですけど、まあ僕はねとりあえずなしでいきます。さあステージ1、星のミッションは Y ポイントがもらえるミッションがあるんで、ここはね確実に抑えていった方がいいです。貴重です Y ポイント。今回使っている妖怪はこんな感じ。まあそうだね、最近比較的ね最近ゲットした妖怪で、まだレベルがね低い妖怪、この辺りをね育てながらイベント進めていきたいなと思います。まあ特にねこの初めのステージは強すぎる妖怪だと逆に星のミッションがね消化できないんで、まあまあ自分が育てたい妖怪でやるのがいいんじゃないかと思います。もう気づいた人もいると思いますが、今回のイベントスタミナ制なんですよ。あの元気ドリンクによるおはじきバトルなので、おはじきバトルをできる回数っていうのがね限られてくるんですよ。まあ課金して元気ドリンク買うことはできるんですけど、まあ無課金でやる場合、まあ課金してもそうなんですけど、回数が限られてくる。そして今回 Y ポイント獲得するにはおはじきバトルもしくはミッション攻略しかないので、まあミッション攻略はとりあえず置いとくとして、あれですよ、おはじきで
勝ってゲットするしかない。そしてそのおはじきをやる回数がもう制限されていて、もう24時間寝ないでやっても限られてくるわけですよ。ということは獲得、この今回のイベントで獲得できる Y ポイントには制限があるということなんだよね。マックスやってもここまでしか絶対にゲットできない。まあ課金するのは別として、まあでも Y ポイントのために課金するなら最初から Y ポイント課金で買うよって話なんで、まあ基本的にだから Y ポイントに限りがあるということは Y ポイントは無駄にできないんですよ。 で今回Y ポイントで交換できるのを見ると、まあいろいろありますよね。元気ドリンクとか、あとはふぶきちゃん、まあこれ鍵となるんですけど、なので今回ごくふぶき姫取るためには、まあ元気ドリンク、そしてふぶきちゃん取っていくんですけど、 Y ポイントを無駄にすると多分全て取りきれないんで、課金しないと多分 ごくふぶき姫がゲットできないということはね、あんまりこの Y ポイントガシャ無駄に回せねえなっていうね、まあ無駄に回せねえなっていうか実質回せねえなっていう感じ。まあ課金ガシャだね。課金すれば回せるけど、無課金でやる人は実質回せないんで、まあ言ってもね、今回のガシャキラコマサンタとあれだけだよね、ヤマトボケル。なのでまあキラコマサンタなくてもごく吹雪姫さえ倒せればいいんで、そこでまあ確かキラコマサンタが6倍だったかな、なんでまあ元気ドリンクで50消費するやつやれば倍率かかるし、今回フレンドと協力してうまくやっていけばね、まあなんとか倒して仲間にできるんじゃねっていう気がするんだよね。なのでとりあえずね、今回あえてクリスマスガシャは回さずにとりあえずイベント進めていきたいなと思います。まあわかんないけどね、どっかでポイントに余裕が出てきたら回すかもしれないけど、なのでちょっと無理してね、こうガシャにこだわってやってると今回多分イベントでハマるような気がします。ちょっと僕のパッとこの今回のイベントのね仕様を見た印象なんですけど、さあ僕吹雪姫早速ね一体倒しました。まあ最初はこんなもんでしょう。もっとガツガツ倒していかないといけないんでね。皆さんどうですかね、クリスマスガシャ回しましたでしょうか。キラコマサンタ出ましたかね。これもねガシャも目当てのこのキラコマサンタとかね、ヤマトボケルゲットできればいいんですけど、これねゲットできないと泣くよね。結構僕もね今回、まあ、3000ポイントなんとか貯めたんですけど、むちゃむちゃ大変だった。全然たまんないからね。さあおはじきバトルやっていきます。どうなんだろう、もうみんなおはじきバトルも何回かやってても慣れたもんでしょうかね。まあ今回初めてという方もいるので、ちょっとね説明しておきたいと思います。これ結構ねなかなかブレるんで、僕はまあ人それぞれいろんなやり方があると思いますが、まあタッチペンと物差しを使ってまあやるとね結構安定してまっすぐ飛ぶんですよ。でそんな感じでやってます。だがしかしやっちまった今回ねスマートフォンがギャラクシー S7 エッジなんですよ。今まではギャラクシー S6 使ってたんですけど、まあそれ壊れちゃったんで、まあ、S7 エッジに買い替えて、これがねエッジディスプレイがむっちゃやりにくい。何これ特にこのプニが隅っこのやつとかね、むっちゃねこう物差しが傾くっていうかね安定しないんですよね。どうなんだろう、 S7 エッジでやってる人もいるよ多分。ギャラクシー、まあ、S8 もそうだけど今エッジディスプレイなんでやってる人いるよね。まあ iPhone の人が多いのかな、どうなんだろう。ちょっとねこの S7 エッジはゲームとしてはやりにくい。特にこのおはじきバトル、通常のプニプニでもエッジなんでこうスマートフォン持つとこがないんだよね。反応しちゃうんでなかなかちょっとねやりにくいっていうね。まあそこはしょうがない、頑張っていきたいなと思います。これ難しいパターンだね。さあいけるかな。あーちょっとブレましたね。さあまだね、それでも結構強えな。これ
ごくふぶき姫レベル1で、これか、これはレベル上がってきたらちょっとやばいね。本当にフレンドとみんなで協力してやんないと絶対無理だね。今回フレンドに助けられました。まあいつもね、なんだかんだ言ってちょっとフレンドに助けられてなんとかなってるんで、超剣ゲチ玉嬉しいね。袋ジジイはそんなに強くないんだよね。まあでも油断ならんですね。レベル4になってきたんでだんだん難しくなってくる。やっぱりスタミナ無駄にできないんでね。で今回特殊能力持ちの妖怪、まあガシャ回せてないんで、持ってないので、まあ自分の持っている妖怪の中で強い、まあエンマ、そしてゴクオロチでどこまでいけるのかやっていきたいなと思います。このワイポイント制になってから、前回のイベントでもそうなんですけど、ガシャが引け回せないんだよね。ほんとたまんないんで、まあでも、まあ、考えようによってはガシャ回さなくてもいいっていうね、まああのワイマネー稼ぎから解放されたという考えれば、まあポジティブに考えればいいかな。まあでもこのプニプニのゲームの中でガシャ回す楽しみって結構割合占めてるからね、そこがちょっと微妙な感じですけども。おっと、ごく吹雪姫来たぜ。結構出るね。まあ最初だけかもしんないけどね、これぐらい出てくれれば結構イベントサクサク進めれるような気はしますね。なるほどね、特殊能力持ち3200たまったんで、あ、ダメだ、優勝回数40回いかないと交換できないんだ。これ40回って結構だよね。とりあえずボスいきます。コマジローサンタステージ13、そして星のミッションいきます。使う妖怪はこちら、ブリー隊長、スコアアップ、妖怪ガッツ系攻撃力アップと回復、先駆けのスケ単体攻撃、マサムネ単体攻撃、ヤマト、こちらも単体攻撃です。こんなメンバーでね、ちょっと星3つ狙っていきたいなと思います。さあジローサンタ、これ仲間にできたらいいんだけど、好物が与えられないということは仲間にできないんだよね。もう今日から12月クリスマスムード。そうだよね、他のゲームなんかでももうクリスマスイベントじゃんじゃんやってるんでね。ちょっとね、妖怪変更します。見にくい、これ無理だ。さあどうしようかね、これ強すぎてもね、星のミッションがクリアできないんで、なかなかこの選択に迷うというかね。イサマシッパの種族効果使っていきましょうか。洗いましょうは HP 回復か、できればね単体攻撃がいいですね。ヤマト、これ使ってみましょうか。これで多分いけるんじゃないかと思います。さあ行くぜ、コマジローサンタ。消した妖怪プニュース100以下ってのがあるんで、まあ、直接のね単体攻撃がいいと思います。そしてなるべくこの色的に見やすいプニをセレクトした方がね、多分つなげやすい。特にこれ100以下とかいうやつは結構慎重にプニつなげていかないとクリアできないんで、なるべくねこのデカプニ作って攻めていきたいなと思います。そしてまあフィーバータイムに持ち込んで攻撃力がアップ、スコアアップからのでいけば多分ねいけるかな。さあ今回ちょっとね指でやってみます。さあブリー隊長、ブリー隊長もね、まあ、C ランクなんだけど、スコアアップの妖怪としては結構僕は使えると思います。ステージでゲットできるんで技レベルがね上げやすいんだよね。さあフィーバータイム入りました。さあガッツ系で攻撃力アップしていきましょうか。まあ、フィーバータイム外でもねいけますよ。さあスコアアップからの単体攻撃、
そして攻撃力アップ、ちょっとね調節しました。必殺技でとどめのねミッションクリアしたいんで、さあこれで星3つクリアです。168ワインマネー、一つ星コイン、これは嬉しいね。さあ次の、お極不備姫、友達に助けてもらえました。おっと元気ドリンクいろいろゲットできるね、30ポイント。なるほどね、極不備姫は結構報酬がいいね。